ますね。え、すごい拡大されてる。そう、画面触るとね、こんな状態になっちゃうの。なんかそう、このちょっとした角っこのあの町みたいな場所が映っちゃうそう、拡大されすぎてる。そう、拡大じゃなくて逆になんて言うんですかね、あのパーって小さくさせてるのに拡大しちゃうから、ちょっと画面触んないようにしときたいと思います。じゃあね、そう、アンナさん公演のね説明をねしたいとね思うんですよ。そう、早速ですが、そう、あゆもね、そう、下手か上手、どっちにいることが多いかちょっと分からなくて、そう、聞かれること多いんですよ、公演とか。どっちいるのって、 B 公演とかアンナさんとか、そう、上手下手どっちにいるのって聞かれること多いんですけど、実際分からなくてそう、だからまずアンナさんの方に、そう、アンナさんの方をね説明したいと思いまして。でもまたアンナさんの公演の動画持ってないちょっと待って、探すねちょっと待って、なかった。そう、でも多分 LINE にあるはずだから見ます。待って、なかった。あ、あるある、 LINE にあるから。まずじゃあ恋愛総選挙から。待って、音が、あ、またなっちゃう。うわ、じゃあね、いきます。だって、じゃあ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 、飛ばすね。恋愛総選挙は、アイたちが今ステージ立ってますって状態と、こっちはか、下手側にいます。そう、アイから見て下手側にいます。そう、メンバーから見て下手側にいることが多いですね。多いっていうか、もう基本下手です、恋愛総選挙。恋愛総選挙は、うん、そうだね、うん、そう、うん、下手、うん、下手側にいる。で、バリューが、バリューが逆に上手側なんですよ。そう、1曲目と2曲目で全然も下上で、そう、真逆の方に行っちゃう。で、12月のカンガルーが下手でそう、下上下ってきて、ホライズンは下だから、下上下下そう、下上下下です。そう、そうなの。1曲目、2曲目、3曲、4曲です。そう、で、そうだね。で、恋愛総選挙はサビが一番ねいるところが多いと思うので、サビはね、まあそうだね、柱より内側が、うん、見やすい。柱より内側が見やすい。柱らへんが見やすいかな。で、バリューは逆に、上手の、まあ、サビとかは上手の全部、あの柱より外側なんですけど、でも指差し台向くのが、あの真ん中ら辺なんですよ。真ん中ら辺、あの前向かないで真ん中から下手にかけてに向くから、そう、君がいいのところでこっち向くんですよ。だから、まあ、うん、そうだねそうだね、そんな感じなんですよ。で、12月のカンガルーは、下手の柱より外側にいるね、基本が。ホライズンはね、柱より内側の下手にいる全然、まあ、そう、基本の位置を言ってます、今。そう、大体の位置。え、待って、あ、でも大丈夫。いつか見た海の底は、そうだね、真ん中ら辺が見やすいと思いますそう、真ん中ら辺かな、おすすめ。そのもう柱より内側にいることをおすすめですね。はい。で、ワンダーランドは、ワンダーランドはね、あ、でも、あの秘密の階段のところで、そう、あの真ん中で歌うじゃないですか、あそこね、そう、そう、いいよねいいよね。でも、
最初は下手にいるんですよ。でも最後の方は上手に行くんですよ。そうなんですよ。そうなんです。でもまた月中で下手です。そう、基本下手月中そうの柱より内側、柱らへんがおすすめだね。ちょっとワンダーランドはどこがおすすめかちょっとわからない。はい、でピノキオ軍もちょっとどこかおすね、どこでもおすすめだと思う。ピノキオ軍とちょっと移動しまくるので、そうピノキオ軍はそうで、僕らの風はどこがいいんだろうね。僕らの風はでも1,2サビは上手のそう端らへんにいるけど、最後の大サビらへんがずっとね下手のね柱より内側にいるから、うん、そうそんな感じそんな感じで、未来とはを見たい方はね、未来とはどこだ、ああいうどこが見やすいんだ、あでも未来とはねちょうどね柱らへんなんですよ、上手のそうサビがそう柱が目の前らへんにあるから、そうだね柱に隠れない位置がおすすめそう柱、上手の柱に隠れない部分がおすすめ。うん、シーズンは下手の柱より外側がおすすめだね。で旅立ちの時は下手だね、下手の柱らへん柱らへんがおすすめって感じ。すごい大まかだけど、そう柱より内側多めかな、でも外も多い。そうだね、そうどっちがいいんだろうね、下か上、見たい曲によってだね。だからね、見たい曲でだから恋愛総選挙が見たい時は、まあ、下手がおすすめで、バリューが見たいのは上手がおすすめで、カンガルーが見たい方は下手がおすすめで、ホライズンは下手側で、でもうんで、いつか見た海の底は真ん中らへんで、ワンダーランドはワンダーランドもまあ真ん中らへんにいれば見えると思うで月中は下手側で、ピノキオ軍も真ん中らへんいればきっと見えるで僕らの風は上手側で、未来とはもう上手側で、次のシーズンが、あでも待って、僕らの風は真ん中ら辺の方がおすすめかも。で次のシーズンは下手側で、旅立ちの時も下手側って感じかな。でもやっぱりね、多分ね真ん中にいた方が一番見えるよね。うん、でまあ見たい曲によってね、まあ座りたい席に多分座ればしないと思うんですけどそうだね、そう座れないと思うんですけど、おすすめな位置大体。そうそんな感じなんですよ。でもでもね、多分ねメンバーと目が合いやすいのはどこなんだろうね。でも立ち見とか結構目合わないかな、合うと思う、わかんないけど、ちょうど立ってる方だとあれじゃないですか、ちょうど目線がほぼ一緒なぐらいの高さじゃないですか。そうでもまあ座ってても合うんですけど、もちろんもちろん合うんですよ。そう見てくださる限りはそう目が合うので、花道はね行かない、あ一瞬行く、あ一瞬でもない、恋愛総選挙で行くぐらいかな、あと行かない花道は
アンナさんでは行かないかな。うん、行かない。そう、そんな感じなので、ぜひ明日来る皆さん、ぜひ楽しもうって感じだよ。イエイ。そう、伝わったかな。大体でも大まかに伝わったはずね。そう、そんな感じです。大体は。そう、 B 公演も知りたいですか皆さん。知りたいかな。あ、待って、 B 公演あるかな、動画。動画あるかな。待って、知りたいって言われた後のね、そう、ないかもしれないんだよね。あ、 B 公演ある、よかった。メモ必需。あ、 B も知りたいですか。 B はね、ね、勇気のハンマーは、あ、勇気のハンマー予報行くよ。あ、でも最初に1サビまでが上手いて、あとは下っている。そう、下っています。そうだね、勇気のハンマーはね、そうだね、柱より内側にいるのがおすすめかな。で、隕石の確率は全部下手ですね。全部下手のね、あー、どこら辺かな。でも隕石の確率は柱より外側かな、おすすめ。柱ら辺かな、とりあえずおすすめなの。でも、あー、でも柱より外側がおすすめ。そう、隕石の確率は下手の、そう、下手のね。で、愛のストリッパーはね、あ、上手ですね。そう、上手に行ってくださいって感じ。でも愛のストリッパーで、そう、ファンの皆さん、そう、特に愛用しの方と目合うのが一番気まずい。そう、愛用しだったり、あと見たことある、見たことあるっていうか見たことあったり、あの、握手に時々来てくださる方とか、そう、話したことがある方とか、そう、あの、お見送りとかでの方がちょうど目の前にいると、ははってなっちゃう。そう、そうなんですよ。で、ね、シアターの女神は、ね、下手だね。下手の柱より外側かな。そう、柱より外側が下手のおすすめ。シアターの女神、いろいろ混ざってる。はい。で、初恋は、真ん中、柱より内側にいれば絶対見える。そう、それがおすすめ。あとはね、あと、あゆの歌割りの、あの、2番のところで、あの、何度線だけがあったでしょうのところが、下手らへんの、あの、前から、1、2列目ぐらいにいた方が目が合う。うん。そう、いつ前そこ見るか、カメラの方を時々見るみたいな。そう、カメラを見るか、そこを見るか、壁を見る。そう、そうなの。壁を見るんです、時々。そう、壁に何度、何度視線だけがあったでしょうって聞いてます。うん。で、100メートルコンビにはね、あー、100メートルコンビニ、これ微妙でね、あの、どこも行きます。下手行って、上って真ん中らへん行きます。そう、上手の真ん中行きます。そう、そうだね、微妙だね。まあ、どこかにいてください。100メートルコンビニはどこかにいてください。で、好き好き好きは、んー、あ、でもね、どこ、好き好き好きはね、上手か下手のどっちかにいてください。そう、どっちかにいてください。で、悲しばりは、
金縛りは、金縛りは下手ですね。下手おすすめ。金縛りで、おばあちゃんはね、おばあちゃんは上手がおすすめだね。上手しかいないから。そうで、オネストマンはあのね、基本いることが多いのが下手側の、あのもう柱より内側なので、そう、もうオネストマンは柱より内側にいた方がおすすめか、下手の柱近く、下手の柱の外側近く、そうがおすすめで、B 押しは、B 押しは下手がおすすめかな。待って、紙飛行機どこ、紙飛行機のね、あれだけない、ちょっと待って、紙飛行機、紙飛行機はね、紙飛行機はね、あったよ、紙飛行機は、あ、でもね、紙飛行機、最後に紙飛行機飛ばすんですけど、あ、でも下手にいるのがおすすめ。うん、下手、そんな感じだよ。そう、そう、あの紙飛行機ちょうだいってそう方多いんですけど、あの紙飛行機って思ったように飛んでくれないから、そうなの、ちょうだいって言われてもあげることができなくて、あのボールとかだったら、あのもう自分の思うがままに飛ばせるじゃないですか。でもそう、紙飛行機って本当にわからないんですよ。今そう、あ、用紙の方には今あげたいなって思うから、やっぱりそう、あ、用紙の方にめがけてやるんですけど、そうなの、あのなんか思いのよらない方向転換があって、そうなの、自分の方に帰ってきたりとか、もうなんか行ったのに地面に落ちちゃいますみたいなそう、あのサクッとさ、間、あのステージと、あの一列目のファンの方の間に落ちることもあるので、そう、本当に分からなくて、だからね、そう、ごめんなさいなんですよあげることができないんです。そう、あと立ち見の方にも投げたいなって思うんですけど、行かなくて、そう、そこまでは、そう、そう、だから本当にね、紙飛行機が欲しい方はもうね、あのそう、抽選で、あのもう1列目か2列目か3列目あたりまでにどうか当たりますようにって願っとくのが一番そう、願っとくのが一番かな。でもどんどん願っといてください。はい、感じかな。本当にわからないの今。そう、もう操れない、あれだけは。そう、難しいよ。だからみんな頑張って、早めに当てて、早めに当ててなのかな、早く呼ばれるんでね、多分一列目の方ほど早く呼ばれてください早く呼ばれてね。はい、そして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 、ちょっと早いけどね、質問返しをやりたいと思います。そう、ツイッターで募集した、はい、やりたいと思います。じゃじゃーん、あ、でも質問じゃないのもあるけど、まあいっか。見かけるツイートがとても可愛かったので通知オンにしました。ありがとうございます。すごい白飛びしてるありがとうございます。嬉しい、通知オン。皆さんもツイッターぜひ通知オンにしてください。でも最近ツイート多いから、あのそうね、困っちゃうよね困っちゃうよね。でもはい、お願いします。アイちゃんはショートカットにしたいなって思ったことありますか。ないよー。あ、ある、ないよじゃない、あります普通にあります。今も思ってるなんでないよって言ったんだろう今そう、あります。あの今も本当にあのボブぐらいにしたくて、そう、そう、このここら辺
あとね、あとね5センチぐらい切りたい。なんでないよって言ったんだろう。そう、5センチぐらい切りたくて、あとでもさすがにそうツインテールとかポニーテールとかなんかそういう系誘惑系ができなくなるじゃないですか。だからやめました。やめてる。このぐらいいつもキープしてます。そうそうなの。そう、あのツインテールはねツインテールはね、まゆさんと、そう渡辺まゆさんと一生さんの、そう今そう違うところ行っちゃったんですけど、そう松さん、そう有名な。そう今日もね、今日の7時まで19時までラホーレの2階にいらっしゃった松さんと、そう3人でお話しした時に、さまゆさんにね、そう愛ちゃんはずっとツインテールやってねって言ってくださったから、そうなんですよ、大事な時とかにそうやってます、ツインテールを。そうなの、なんだろうな、うん、そうそういう大事な時だったり、なんだろう、コンサートとかそういう、なんだろう、大人数いるとか、そういうなんていうんだろう、見分けがつかなくなりそうな時とかにツインテールは絶対するようにしてます。そう、ま、松さん有名な、有名な松さん。そう、有名な松さん、仲良しなんですよ。でも本当に最近会えなくて、そうお忙しそうで悲しいです。あいは、うん、泣いちゃう。そういつも、そうこの間ね、たまたまレッスン場で会えて、そう松さんいつも会うたびギュッてしてくださるから、そう嬉しいんですよ。そうなの、優しい。うん、だから会いたいんですよね、早く会いたいよ。そう行きたかったんですけど、そうラフォーレのやつ行きたかったけど、そう行けなくて悲しいって感じです。はい、続いて、先週のビッグ愛ちゃんのダンスがキレキレで、それでいてしなやかでした。イエーイ。イエーイ、褒められると嬉しい。イエーイ、褒められちゃった。は、何か心がけていることはありますか。でもあゆね、ドラフトの候補生の頃から知ってる方ならもちろんわかると思うんですけど、まあ見返してくださった方も最近いらっしゃるみたいなんですけど、そう最近知ってくださった方で、そう本当に踊れなくて、三巡で、そう最初の頃は三巡ですごい悔しくて、そう三巡なのがそう悔しかったから、そう練習して、三声かわいいとかそういうので、そう二巡に行けたんですよ。その最初の一曲以外は二巡に行くことができたので、そうやっぱりでもダンスって練習すればするほど、そうまあ下手になることないじゃないですか。何でもそうじゃないですか。だからあとでもまあ練習したりっていうのはそうだけど、あとユイリーさんとか岡田彩香さんとか、そう本当にそういうなんだろう、パフォーマンスがすごい方、そうサキさんとかもそうなんですけど、もうみんなそうなんですけど、そう本当にそういうすごい先輩方とも一緒に出ることが本当に多かったので、この4年間で、そうなんですよ、多くて、その先輩方の動画を見たりとか、そう踊ってるところの映像をいただいて練習したりとか、あとは最近はね、ただただ大きくやるのも多分大切なんですけど、そうまあね、そうだよね、4年ということで、そんなね、そう大きく踊りすぎてももうね、あれかなって思い始めて。もちろん踊るんですけど、踊るよ、踊るけど、ゆきりんさんの踊ってるところ、例えばなんだろう、リハの映像とか、そういうゆきりんさんの映像を見て、ゆきりんさんって本当になんかダンスがなんか動いてるワカメみたいな、なんてそのくらいしなやかじゃないですか、ゆきりんさんって。そう動いてるワカメみたいな感じで、だからそういう本当にそういう映像を見て、ち
ちょっとした動きなんて言うんだろう、ユキリンさんだとジュアルデイズだとチャッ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 キニーズ、そうどっちかに首傾けてたんです、こっちから多分。そうそういうところをそうあのそう奪い取ってみたりとかそう吸収させていただきました。そうそういうちょっとしたところとかをね、そう見て研究してます今も。はい、すごいてるわかめゆきりんさん大好き本当に。アイドル活動で一番大切にしてることは何ですか、なんだろうな、なんだろう、まず自分が楽しむことじゃないですか。そうそうだね、楽しめばきっと皆さんも楽しんでくださると思う。だそう、あいはパフォーマンスしてるとき本当に好きだから、そうそれを見てファンになりましたって方も本当に多くて、そう嬉しいことに本当に多いし、そういうなんだろうコンサートとかそういうなんだろう TIFF とかそういういろんな紫ちゃん音楽祭とかそういういろんなフェス系とか TIFF とかなんだろうな公演とか本当にそういうので、そうそう知ってくださる方が本当に多くて、この1年間じゃなくてあの 2年間ぐらいで、そう2年半とか2年ぐらいで多くて、そうなんですよ。だからうんそうだね、そう踊ってるところを本当に一番見ていただきたいから、なんだろうな、そう来ていただきたい愛が踊ってる時に来ていただきたいなって思うのと、あとね、お見送りいいねって言ってもらえることが多くて、でもね目線合わせるのってね大切っていうか、そう普通だなって思うから、なんだろう、そう握手会でもそうだけど、あゆりそうあゆ台乗ってるから、そう台乗ってて、あの特にスニーカーじゃない時とかヒール履いてる時は台にあのヒールってなるとこのぐらいプラスされる、台もうちょい高いかな、台でこのくらいあってヒールでこのくらいあったら、そうなんですよ、このくらいプラスされるわけなんですよ。だからこの分慎重にくっつくってわけだから、そうもちろんそうあゆりそう小さくなってしまう方おられるわけなんですよ。そうなんです、そういう方にはそう足をかかって足をこう折って足を折って膝を折って膝を折って、そう身長合わせたりとか、そうお見送りの時も膝を折って合わせたりとか、そう本当にステージとあの地上っていうのかな、何て言ったらいいんだろう、ステージと地面なのかな、そうそこでだいぶあるじゃないですか、そうそれでそうもちろん本当にそういうのもあるから、そう膝を折るってことそう膝を折る折ってます。そう以上かな、わかんない、他にもあるかもしれないけど、そんな気にしてやってないかな毎回、うん、そんなそう絶対やるって感じじゃなくて、別にそう始まるぞーって感じそう始まるぞーって感じでやってますはい、加藤れなちゃんのチーズケーキ食べたい、れなっちさんの食べたい、そうれなっちさんこの間久しぶりに会えて大好きでした大好きでした。そう大好き本当にレナッチさん。チーズケーキ美味しい、おすすめ。好きなタピオカ屋さんはありますか？ゴンチャさんとアースカフェさんのこの2店舗が好きですよ。アイちゃんの頭のサイズ教えて。アイちゃんの頭のサイズは、アイちゃんの頭のサイズはうんとね、うん両手もいらないぐらい。両手もいらないぐらい、うん測れない、メジャーないからね。最近のマイブーム、マイブーム趣味とかだよね。趣味とかは、うん、踊ること、踊ってたい、そう踊ってたい、それにマイブームか。あでも今あれ探してる、 UV カットのメガネ。そうメガネ似合わないんですけど、そうメガネ似合わないんですよ、あゆでもメガネに合わないんですけど、あの目から焼けるって言うじゃないですか、目からの紫外線で焼けるよみたいな、だからそう今探してるって感じ。そうマイブーム探すこと、そう好きなものを探すことはマイブーム。
最近マドレーヌ会話できてますか？合ってるんですけど、マドレーヌ持ってってやってませんマドレーヌを買っていくのをやってないんですよ最近。でも合ってるんですよ、ゆきりんさんに。だからマドレーヌ会なしのマドレーヌ会って感じはい、そう、うん、サングラスじゃないの、メガネなの。そう、メガネのがあるんですよ。そう、見つけたら今度かけます、ショールームで。はい、山梨県で行ってみたいところあるか。山梨県で行ってみたいところ、うん、でも山梨県と行くんですよね結構。そう、行ってみたいところって好きなところで行かない、行ってみたいところ特にないかな。そう、結構行ってるからなくて。好きなところはほうとうが美味しい、そう、かぼちゃのほうとうが美味しいのと、信玄餅も美味しい。そう、美味しいよって感じ。あとは自然がいっぱいでいいよね。はい、今旅行に行くとしたらどこ行きたいですか？あゆはね、あゆはね、でも海外行ってみたいなってすごい思うの。そう、海外行ってみたくて、あとはでも日本どこでも行きたい、今旅行にとにかく行きたいって感じかな。そう、行きたいです。ユイリーの秘密あれば教えて。ユイリーさん、ユイリーさんの秘密は、ユイリーさんは優柔不断、愛と一緒そう、愛と一緒で優柔不断のところと、メロンパンが好きってところと、怖い映画とかは携帯じゃないと見れないってところが秘密。そう、秘密なところかな。そう、映画だと嫌なんですって。そう、携帯じゃないと嫌だって言ってました。そう、今日もカワウソたち元気かな。元気だよ、元気、ゲーどん。はい、元気です。一番好きなアイス、一番好きなアイスは、うん、アイス屋さんのアイスそう、アイス屋さんのアイスが一番好きですね、アイは。はい、あさっての B 公演、会員枠外れたけどいっぱい当たると思う。きっと当たる。でも B 公演ってあのやっぱり遅く始まった分、他のチームより遅く始まったりとか、あとね、あんまりなかったりとかで、本当に申し込んでくださる方多くて嬉しいことなんですよ。そう、だからそう、外れてもめげずに、あの次の B 公演だったり投げてくださったら嬉しいなって思います。はい、あゆちゃんは乃木坂で好きなメンバーさんとかいる。あゆは乃木坂さんだと大園桃子ちゃんが好き。そう、あとそう、斉藤飛鳥さんとかも好きです。はい、そう、一押しは大園桃子ちゃんです。そう、でもね、ヨダちゃんの透明感が羨ましいです、はい、そうだ、あゆちゃんの可愛さの秘訣を教えてください。そんな可愛くないよ、あ、可愛くないけど、なんだろうね、ないよないよ、可愛くないもん。あ、でもね、でも本当にね、なんだろうな、でも夏になったら気をつけることは日に焼けない肩。もう焼け始めてるけど結構焼けてると思う。うん、そう、結構焼けてるけど、そんな感じ気をつけてること、気をつけること。お、大園ちゃん、おいらも好き、一緒だ、ライバルだいつも言うそう、そう、ライバルだって。そう、好きな方かぶると。最近ハマってるもん、あ、でもさっき言ったやつですね。そう、好きなものを探すことだったりとか、そういう感じだね。はい、今日の晩ご飯教えてください。
ピーマンの肉詰めとかだよ。だよ。そう、他にもいっぱいある。そうあったけど名前がわからないから、そうピーマンの肉詰めしか名前がわからない。そうピーマンの肉詰め食べた。でもとりあえず、あと他にもなんかあったよ。あゆは人生で後悔がないようにこれだけやりたいってこと。なんだろうね、後悔がないか、なんだろうね、特にない。特にないかな。うん、特にないな。特にないんだよね。そうよ、人生だもんね。 AKB 抜きにしたら特にないかな。そう、生きてる中でだったら AKB 入れたらもちろんもういっぱい出てくるんですけど、あ、でもモデルさんになってみたいっていう、そう小さい頃からのそう密かな夢があるので、そうモデルさんの仕事やりたい。そう、あ、うん、そうだね。18歳になってみたらやってみたいこと、18歳にならなくても、まあ、今の時期でもそうなんですけど、そうモデルさん、さっき言ったようにそうモデルさんやりたいです。あとはそうだね、そうあの去年の1年間とかその前とかでも本当に、あ、でも去年が本当にそうだね、あの本当にいろんなテレビ番組さんにもそう出演させていただいたりしたので、この4年間で、そうラジオとかもそうだけど、そうなのだから、うん、そうだね、ラジオのお仕事をもっとやりたいし、そうもっとテレビ番組さんにも出演させていただきたいですし、そうだね、なんかね、目標とかあるとか多分来そうな気がするから、まだ言わないね。まだ言わないね。そう多分来ると思うの、わかんない、来なかったら後で言うね。後で言う。で、また、まだあと20分あるから平気か。はい、そう、そんな感じ。最近一番面白かったこと、最近一番面白かったこと、最近あのゆきりんさんが公演終わりに変な動きをしていらっしゃったこと。そう、可愛かったけど、ハマってること多いね。ハマってることはそうさっきも言ったけど、そう好きなものを探す方、もし一つ他のメンバーとパーツを入れ替えるとしたら体のどこを入れ替えてほしい。うん、特にないかな。特にない。そうあんま人のこと見てなくて、見てないというか、そうそこまで、そうそうなんです。そうだから別に特にないな。ブルちゃん元気、元気だよ。はい、毎日欠かさずやってることを教えてほしいです。やらないと落ち着かない、やらないと落ち着かないってことはないけど、でも毎日欠かさずやってることはあのツイッターのツイートとかショールームもそうだし、そう最近はそうだね、そうだね、うん、そんな感じ。NNB48 で好きな曲あります？待って、好きな曲いっぱいあるんだよね。一番か、ちょっと待って、一番ちょっと待ってね。選べないな。一番だもんね。一番どうしよう。どうしよう。あ、でもちょっとじゃあ好きなの言っていいかな。言うね。そう、僕以外の誰かと、僕はいないと僕だって泣いちゃうよ。僕いっぱいだった。そうとか、でもワロタピーポーも好きです。そう面白いよね。そう好き。あとドントルックバックも好き。はい、かな、ただ好きな曲。
あ、でも僕らのゆりかも好きね、いいよね。そう、気づいたら歌ってる。ゆり、そう、僕らのゆりかは。もしも他のグループに交換入学するならどのグループに。でもあゆは AKB でやっぱり指名をいただいたから、そう、 AKB のチーム B で指名をいただいたので、やっぱり AKB で頑張りたいな。うん、でも絶対に行ってくださいってなったら、絶対に行ってくださいってなったら HKT さんかな。そうだね、うん、 HKT さんに行きたい。そう、でも AKB がいいかな一番は。はい、神曲縛り公演、ダンス曲5曲連続の時に最後まで笑顔で楽しんでるの好きです。すごいよね。そう、あ、今あれすごいと思う、自分で自分ですごいと思うね、びっくりしちゃう。踊り切ったのすごいよね、驚き。あいちゃん休みの日は何してるかな。あいちゃん休みの日は、あ、でもその前日とかが本当になんて言うんですかね、すごい疲れがおたまりの時は、あの、もうほぼ一日寝てますそう、ほぼ一日寝てるか、お出かけします。それか、そう、お出かけしたりします。嬉しい。またまた、なぜそんなに可愛いんですか。てか、すでに可愛いを取り越して尊いすらも取り越してる。ほんと、なんでですか尊い通り越してたらもうすごいね。いや、でもそんなことないんですよ、もう恐れ多い。ああ、そうですね、嬉しい、ありがとうございます。いや、もっと頑張ります。はい、ありがとう、嬉しいよ。あやは褒められると嬉しいはい、ありがとう。あいちゃん AKB に入ってから何に自信持ってたの。何に自信持ってた、なんだろうな。別に今も全然自信ないけど、なんだろうな。でも、あの、本当に初めてセンターに立たせていただいた時とかはね、本当に緊張してたんですよ。もう倒れそうなぐらい緊張してて、でも最近もそう、立たせていただくこと本当に時々っていうか、そう、多いっていうか、なんて言ったらいいんですかねそう、あるんですけど、そう、立たせていただく時あるんですけど、そう、その時にまあ緊張はするけど、だいぶ緊張しなくなったのかな、が自信がついたかな。そう、堂々と立てるようになりました。マドレーヌ会には新メンバーは加入しないの。うーん、しないかな、やっぱり。そうだね、マドレーヌ会はあれでマドレーヌ会だから、そう、増えちゃったら、あの、新マドレーヌ会じゃないですか。マドレーヌ会じゃなくなるから、そう、増やす予定はありません。今度 B 会見に行くんだけど、大ちゃんが見れるベストポジションの席はどこですか。かみてしまって、あ、しまってかみて、さっき言ったのさっき言ったやつです。どっちが多いんだろうね。でも真ん中ら辺がおすすめ。あゆは、そう、 B 公演はほんと真ん中ら辺おすすめかも。はい、まいちゃんにとって AKB とは。でもほんとに学校より、学校も大切なんですけど、もちろん、そう、学校も大切だけど、学校よりも大切な場所かな。一番大切に、一番、あ、もちろんお家も大事だし、お家も大切だし、学校も大切なんですけど、そう、 AKB はもっと大切な場所かな。はい、本当にもう全てを捧げてるので、そう、それぐらいの覚悟でやってるので、そう、大事だよって感じ。はい、平和の象徴といえば誰ですか。僕、愛ちゃんだと、愛ちゃんですか、嬉しい。愛ちゃんはね、さややさんかな。うん、さややさん、平和、平和っていうか、もう天使、天使通り越してる、天使天使を通り越した天使です、さややさんは。はい、本当に可愛い。
D2 メンバーのちょっとした秘密を一つずつ、なんだろうな、え、なんだろう、ん、なんだろうな、え、わかんない、お便り人に読む、人のこと見てないんだよな、なんだろう。あ、でもひーわたんはああ見えてホラー好き。そう、この間ホラー一緒に見たんですよ。佐藤は一緒にいること多すぎてわかんないの、なんだろうな。佐藤は綿あめ好きだけど、クレープ食べるときはおかず系のクレープはい、そう、お出かけしたときに おかず系食べた。そう、おかず系の方が好きって言ってた。で、レイちゃんはああ見えて結構変顔がすごい。そう、変顔すごい。エリーはね、なんだろうな、エリーは秘密だよね。秘密だ。エリー可愛いんだよな。エリー可愛いんだよ。なんだろうな。秘密じゃないけど好きなところだけど、あ、待って、秘密あるかも。待って、あ、待って、なんかエリー本当に包み隠さず全部出してくれるからな。なんだろう。でもおでこ出しが好きです。あ、いや、エリーの、はい、エリーの好きなところ言ってたそう、おでこ出しが本当に好き。え、秘密か。え、でも本当に秘密がないぐらい包み隠さず全部出してるエリー。アイちゃんはなんだろう、アイちゃんなんだろうね、わかんないアイちゃん、アイちゃんこう見えて運動すごい得意はい、元気か。だって元気だよ。ショールームでカラオケ配信やります。はい、カラオケ縛り公演、あ、カラオケじゃない外曲縛り公演があったらまた出たい。だって、もちろん、え、モテたすぎます。リバイバル公演やりたいです。はい、タイムマシンとどこでもドアならどっち使いたいですか。過去に行けるか好きな場所に行けるかだよね。好きな場所に行きたいからどこでもドア好きな手料理は何ですか。ママの好きな手料理は、え、でもいっぱいあるの。ハンバーグとか好き、ママの、とかオムレツとか、あと卵焼きも好き。全部好き、結論でもあゆが多分皆さんに初めて作った手料理はマドレーヌなんですよそう、あのクッキーみたいになったマドレーヌ初めてあのカフェイベントで作ったので、そうなんですよ、あの皆さんにね初めて作ったから、そうね、皆さんが多分あゆの中で一番好きな手料理はマドレーヌはい、明日テスト、勇気づけてやって頑張ってテスト。他の48グループの推しメンを教えてください。他の48グループ、あゆでも本当に卒業されてからも、他ではないけど卒業されてからも本当に変わらずパルルさんが一番の憧れであり尊敬している先輩なので、そう、変わらないですね。それは、え、そう、変わらない。それは、それだけは本当に変わらないと思う。はい、かな。はい、今のキャッチレーズに落ち着く前にはどんなキャッチレーズを考えていったのですが、お蔵入りになったキャッチレーズをやってみてください。でも、まあ、キャッチレーズは作る予定なくて、そう、本当に作る予定なくて、でもあの前のチーム B だった時、あの、そう、木崎チーム B だった時に、その時の、そう、スタッフさんが作った方がいいんじゃないって言ってくださって、でちょうどボムの、 あの、ね、研究生の頃にあのグラビアをやらせていただいた時に、そうなの、あのちょうどキャッチレーズの募集上があったから、それをずっと使ってます。はいそう、以上です。だから本当になかったです、入ってから。それまで、愛ちゃんの靴のサイズを教えてください。愛ちゃんは23かな。そう、23がぴったりぐらい、ぴったりじゃない、ちょっと、うん、でも23です。明日はあんな公演ですね。セットリストの中で好きな曲を教えてください。ホライズンとミライトはですね。あと他にもあるかもしれないけど、あ、グリーンフラッシュ好き、あとレジスタンスも好き。元気ください、頑張って頑張って頑張って元気出して。俺の嫌いなところ100個ありません。はい、
初恋をこんにちはのセンターになってくれますか。はい、あのやれる機会があったらやりたいです。はい、 STU の船に乗ってみたい。あ、やりたい。あの B で出張公演行こう行こう、おー行きたいな。船酔いしないから、そう船酔いしない人なので行きたい。 D2D2 でD2D2 で今度は何をやりたいですか。なんだろうな、なんかあいあれやってみたい。あのネモステレビさんでやってたやつみたいな、あのオスカイみたいなやつやってみたい。なんか知らない土地に飛ばされてっていうやつやりたいな。アイちゃんの好きな食べ物は果物とお肉とアイスとタピオカ。あいはこのアーティストさんの曲聴くとやる気出るとか、頑張りたい時に聴くアーティストさんっていたりする。 AKB 以外、 AKB 以外だとあんま聞かないけど、乃木坂さんとか欅坂さんぐらいかな聞くのは。そう、あとはそうだね、ピエロの人形って見たことありますか。ありますね。嫌いですピエロ。川野七穂さんに毒吐かれたことありますか。ないよ七穂ちゃん。ゆきりんの秘密、ゆきりんさんはリアクションが、秘密じゃないけどリアクションが本当にすごい。なんかもうね、なんかもういやね、すごいよねすごいよね。なんかうん、もうなんか飛び抜けてすごいなって思う。なんかもう神様レベルの凄さです。はいはい、そうだね、本当に素晴らしいと思います。もうあんな先輩になりたいと思います。はい、頑張ります。かな、頑張っちゃうよって感じかな。でね、そろそろ55分だからおしまいにしたいと思いますはい、おしまいにします。そろそろりのさんと会ってる、りのちゃんかな、会ってないの最近。会いたい、会いたいよりのちゃん。はい、以上です。13位、ひでさんありがとうございます。12位、かんさんありがとうございます。11位、つばさしんさんありがとうございます。10位トークありがとうございます。9位さんまさんありがとうございます。8位プニンさんありがとうございます。7位大輝くんありがとうございます。6位カズさすがさんありがとうございます。5位アルトさんありがとうございます。ん、合ってるか。4位ひびきちゃんありがとうございます。3位けんよんばしさんありがとうございます。2位ギャローさんありがとうございます。1位カモンさんありがとうございます。見てくださった皆さんもありがとうございました。すごい、ほぼ返せて質問よかった。ちょっとありがとうございましたって書いとこうね。これ以上ね書いてくださる方いらっしゃると返せないからね。ありがとうございました。そう、ありがとうございました送りました。はいはい、明日は朝配信です。そう、うん、朝配信やります。見てね、何時からか後で書きます。755に。バイバイ、ありがとうございました。バイバーイ。